大使たちは稽古になってるかもしれないけど、僕には十分じゃなくて。そう、ずるいですよ、自分たちだけ。二人なんてずるいな。いつでもどうぞ。今日炭治郎が来ました。傷も癒えてきたようだし、イグロさんのところに行くまでには全快しているんじゃないかな。楽しそうだな。頑張れ炭治郎。炭治郎。